Every
私たちは今日西之表の方から来ました、野首集落というその地域のもので一緒に練習して、こういったイベントに西之表の方では何度か出させていただいている、野首の青壮年とその妻とお友達ということで、いくつか出させていただいてます。今回長田で初めてだったのですごく緊張したんですけれども、すごい皆さんにお声もかけていただいて、皆さんうちのみんなの方も満足してると思います。ありがとうございました。はい。